あ、往復2時間。往復2時間で。ポジョンさん。これクリスマス会の景品。サンキューサンキュー、ありがとうね。何だポケモンじゃん。ビンゴがあるんだそうですか？あ、そうだそうだ。ビンゴが景品してください。ありがとうありがとう。これをみんな喜ぶぞ。何分ぐらいですか？毎朝ありますそれ？毎朝？いや、大丈夫だよ大丈夫。痛いわ。あと痛いイメージっていうのが残ってるから、本当はそのああ、そういうこと。でもはいはい痛いとは思ってしまうんで。させて